日経平均株価にも大きく影響するアメリカ・ニューヨークの株式市場。12月のダウ平均株価は3万6000ドル近くで推移しています。おととし3月、新型コロナの影響で急落し、一時は2万ドルを下回りましたが、その後2年近くで1万5000ドル以上上昇しています。旧東京銀行出身でニューヨークで投資会社を経営する堀子さんは、およそ1年前、コロナ禍でも株価は上がると分析していました。コロナウイルスの問題というのは、まあ今回少し長いですけれども、いわば自然災害、一時的な自然災害に近い問題なんですよね。ですので、まあ私はそもそも株価が下落する方が間違いであって、コロナによってもたらされたのは、まあ世界的な超低金利と、それから財政拡大、まあこれがサポート材料になってですね、まあ下がるのがおかしいどころか、まあそういうプラスの要因が今効いてきて株価が上昇しているとこういう状態だと思います。まあ少なくともこの超低金利、数年は続くと言われているので、まあその間は資産価格は上昇しそうだとこういうことだと思います。2021年は予想通りの上昇相場となりました。未来を読むことは不可能ですが、堀子さんとしては来年のアメリカ市場をどう見ているんでしょうか。まあ、アメリカの経済というのは来年もおそらく 3% ぐらい、実質成長率で 3% ぐらいの成長の力があると思うんですね。で、一方で長期の金利の水準を見てみますと、実質ベースで見ると今マイナス 1% なんですね。要するに 3% の成長をマイナス 1% でファイナンスできるというですね、これも歴史的に見て非常に魅力的な状況なわけです。これファイナンス的に計算するとですね、まあそのビジネスの価値は無限大という計算式になるんですよね。アメリカ政府の積極的な財政政策もあり、来年も株価は上昇すると分析しています。ただ懸念材料もいくつかあります。中央銀行にあたる FRB 連邦準備制度理事会は11月から段階的なテーパリング、金融緩和の縮小に踏み切りました。金融緩和の縮小で株価に影響はないのでしょうか。今回非常に積極的な金融緩和やったんですね。ただマーケットかなり株式市場上がってるので、そのおかげで上がってるんじゃないかと思う人が大半だと思うんですけれども、実はそうではなくて、業績が上がって株が上がってる部分がもうほとんどなんですね。少々量的緩和の縮小が始まってもですね、むしろ金利は比較的長期にわたって低位安定して、それがこれからやっとですね、金融緩和の影響を受けて株の上昇というのがあるんだと思ってます。金融緩和を縮小しても好調な企業の業績や実質ゼロの金利を背景に株価は上がる力があると見ています。一方、急激な経済の回復などを受けてアメリカでは人手不足が深刻になっています。サプライチェーンの混乱についてはどう見ているんでしょうか。雇用市場に人が戻ってきてない理由いくつかありまして、まあ、一つはコロナ後に実施された積極的な政府によるサポートですね。失業保険とか給付金とか様々なものがありましたので、まあ、人々の財政的にはしばらく大丈夫だという状況になっていることが一つですね。それからもう一つはやはりコロナが完全に収束しているわけではないので、やはりどちらかというと在宅で済ませたいという人も多いでしょうし、職場に帰ってくるのが怖いという人もたくさんいらっしゃるんだと思います。ただこれはコロナが完全に収束するまでの、まあ、長めの一時的な要因だと思います。人手不足は長めの一時的要因として、いずれは解消されると分析しています。物価の上昇、インフレが続いていることについては、コロナがの感染が拡大した直後に強烈なデフレが起こったんですよね。今はその反動なんですよね。人々の需要が急速に戻ったんだけれども、生産活動はその間ずっとストップしているので、供給が追いつかない状況で、いまだに労働者は完全に戻ってないですから、
供給が追いつくわけないので、まあ、長めの一時的要因としてのサプライチェーンの混乱と位置づけられると思います。ただ、まあ、これは経済の原則としてですね、物の値段が上がればサプライサイドというのは供給を増やしますから、これは時間が経てばですね、価格は落ち着いてくると見るのが普通だと思います。サプライチェーンの混乱が解消に向かえば、やがてインフレも落ち着くという見方です。新たに確認されたオミクロン株の影響は、株式市場というのはですね、特に最近この傾向強いんですけれども、その企業の価値が変わって上下しているというよりも、最近特に投資家の心理が変わって上下しているっていう部分が非常に大きいんですね。で、そういう中では投資家の心理というのはですね、分からないもの、見えないもの、不透明なものが一番打撃を与えるんです。まあ、そういう意味では新しい変異株の影響なんかはですね、もう投資家の心理を悪化させるのに、もってこいの材料、オミクロン株もそうだったと言えると思います。オミクロン株のニュースが駆け巡った11月26日、ダウ平均株価は900ドル以上急落しました。ところが、新型コロナ対策のトップが、オミクロン株はそれほど深刻ではないと発言すると、連日大きく値を上げるなど、まさに投資家心理が揺れています。株式市場全体でいうと、コロナ以降非常に上がってきたので、バブルとかいう人結構いるんですけれども、そういう人たちが言うのは上昇率だけを見て言ってるのであって、実際にその利益との対比を見て言ってない人がほとんどで、我々が利益との対比で見るとですね、一部割高なものはあるんですけれども、全体で見るとそれほど割高ではないので、ですので早晩その相場が崩れるということはないと思います。堀子さんは個々の企業を分析した上で、来年も株価は上がると見ていますが、今後金利が上昇した場合は注意が必要だと指摘します。株式市場のリスクとしてはですね、低金利がコロナ後ずっと続いてますので、低金利ならではの現象が起こってるんですよね。いくつか挙げますと、一つはほとんど価値のない株でも買われたりですね、あと仮想通貨、これもみんな通貨として使ってるわけじゃなくて上がるから買ってるわけなので、金利がゼロだとこういう現象が起こるんですよね。あと株式でもですね、普通に買うんじゃなくてお金を借りてきて買う、レバレッジを利かして買う、こういう動きも増えておりますし、いずれ金利が正常化してくるとですね、そういう取引が、全て元に戻る。また個別の企業の株ではなく S&P500 などアメリカ市場全体に投資するインデックスについてはバブル相場だと見ています。今一言で言えばインデックス、これはパッシブ運用というんですけれども、私はパッシブバブルと呼んでましてですね、あまりに皆さんがそういうインデックス連動とかパッシブの方に偏りすぎていると。で、これ市場の常なんですけれども、偏りすぎたものは必ず反動が来るんですよね。そういう意味ではもう今行き過ぎの域に入っていると思います。で、何が起こるかというとですね、パッシブで運用している人は個別の株の価値を分析して多分買ってないので、少しでも下がるとですね、値動きだけ見て怖くなって、売ってしまうとかいうことが起こってしまうんですけれども、我々は逆にアクティブのやり方、すなわちその一つ一つの企業を分析して投資するやり方をしてますので、少々下がってもですね、一つ一つ分析できているので、下がっても全然怖くないんですよね。全体を見るんだったら、全体の利益に対する今の株価が妥当かどうかっていうチェックは常にしておくべきだと思うんですよね。株が上がるから買うとか下がるから買うとか、そういう判断ではなくて、ちゃんと中身を見るべきだと、常にその作業は必要だと思います。